7座禅。1年もう座禅をしているということで、いろんな住職からね、いろんな話聞いていると思うんですけど、やっぱりその1年前と今っていうのはだいぶ変わったんですか？もう全然違いますね。最初は禅の言葉とか、ご住職のお話ってすごく難しいものなんじゃないかなって思ってた時があったんですけど、すごく特別なことを言っているわけではなくって、私たちのこう日常生活がより充実したものになる、豊かになるようなアドバイスをしてくださっているっていうのが、はい、分かるようになってから、ご住職の話をすんなりと受け入れられるようになったんですよね。受け入れがの気持ちとして。そうなんです。それがこの1年での自分の一番大きな変化だったかなと思ってます。すごく幻想的ですね。ここまで壮大な世界観の御朱印は初めて見ましたけれども。ありがとうございます。これはご住職が描かれてるんですか？はい、絵を描く作家さんに描いていただきまして、で字だけ私が描かさせていただいてる、まあ、作家さんと合作で作っておるものになります。すごい達筆ですね。ありがとうございます。諸行無常、諸法無我、これどちらとも仏教の根本的な、ね、考え方なんですけど、自分だけでは成り立っているものって絶対ないんですよと、常にお互い、ね、密接に関係し合って他と一緒に生きているんだよという、そういうことが書いてあります。ご住職からのメッセージが込められた御朱印ということで、はい、普段の生活に、ね、ちょっとでもヒントになればいいなというふうに思っております。